失礼。ああ、こちらこそ。遅いから起こしに来てあげたのに。もうそんな時間？とっくに朝。ビクトルさん、もう先に出ちゃったよ。そうか。そうか。じゃなくって、ほら急ぐ急ぐ。よし、支度するか。じゃあ外で待ってるから早くしてね。相変わらず寝顔可愛いんだね。年上をからかうな。いい。準備できた？待たせて悪かった。ビクトルさんは西の門で待ってるって。西の門か。じゃあ行こう。お待たせしました。遅かったな。そちらの女性は？ランドックの呪印術師、ブルネリ殿だ。ブルネリさんですか。フィオーレ・ブルネリ。フィオーレでいいわ。フィデルです。ミキです。彼女は我が国王陛下からランドック王国の王立呪印研究所への協力要請に応えお越しいただいた呪印術のエキスパートでいらっしゃる。ランドックの呪印研究所、すごいです。全世界の術師の憧れですよ。そんな大したもんじゃないけど。いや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 、すごいです。ビクトルさんの用事ってこのこと？なあ、ブルネリ殿をお迎えし都までお連れするのが任務だ。お互い先を急ぐだろう。詳しい話は歩きながら話そう。我が国は現在隣国トレクールと交戦状態にある。それは噂で聞いたことあります。戦況は芳しくなく、国境付近から援軍の要請が中央に届いている。苦戦してるんですか？未確認の情報ではあるが、敵は新開発の強力な兵器を準備してきているらしい。新兵器？どんな？高度な呪印術以上の破壊力を持った遠隔攻撃が可能な兵器ということだが、正直よくわからん。正体不明の新兵器、うさんくさいな。苦戦しているのも事実なら、現地の呪印術師に原理が解明できていないのも事実だ。だから私が呼ばれた。我が国は東の隣国ランドック王国とは良好かつ親密な関係を維持している。
今回の新兵器の解明に大陸で最も進んだ受印研究機関を持つランドックに協力を要請したのだ。なるほど、状況は理解しました。これをこうして、あー、やっぱりダメか。あれ、お客さん、天才美少女クリエイターのウェルチちゃんにご用ですかな。っていうわけでもなさそうね。ちょうどよかったわ。ちょっと頼まれてくれない？もう少しで調合が成功しそうなんだけど、あと一歩なのよ。必要なものの目星はだいたいついてるんだ。はい、このメモね。ほら、ぼさっとしてないでちゃっちゃと取ってくる。じゃ、よろしくね。実験の再開よ。やったー、成功よ。これでまた最強無比のアイテムクリエイターに一歩近づいたわ。手伝ってくれた君のおかげだよ。ありがとね。いや、君ならやってくれると思ってたよ。うんうん、今後ともよろしく頼んだよ、助手1号くん。
ねえねえ、今から実験台じゃなかった。
おいしいジュースを一杯飲んでいかない？ほらほら、ウェルチ印の特製ジュースだよ。遠慮せずにグイッといっちゃってくださいよ。あれ、おかしいわね。フルーツでやった時は美味しかったのに。特製レシピに何か問題でもあるのかな。そうだ、そこのフリフリでふわふわした料理できそうな助手2号、君にこの特製ジュースのレシピを改良する権利を与えよこれが助手2号の改良レシピね。材料まで揃ってて気が利くじゃん。早速作ってみましょう。やっぱり女子力高そうな君に頼んどいて正解だったわ。いやいや、私だって女子力は負けてないけど。ほら、同じのをもう一杯作っといたから助手1号も飲んでみてよ。今度は確実に美味しいからね。残した試作品の方だったわ。研究分野に専門家の意見が欲しかったのよ。
獣院生物にトレクールとの戦争、魑魅魍魎魍魎跋扈って感じの今だからこそ大事な研究なの。地震、雷、火事親父とか言うじゃない？手強い相手に対抗するには武器や防具を作る力が必要だし、ご家庭でも鍛冶屋レベルの一品を作れるようにしたいのよ。オッケー？ほら、君って僕、剣には詳しいんですって顔してるじゃない？むしろ顔にそう書いてあるくらいの剣士顔だもん。だからやっててくれるよね。さすが持ちは持ちや。武器のことは剣士に聞くのが一番よね。私なんか戦いとかさっぱりだし。でも明晰な頭脳とか可憐な美貌とか溢れ出さんばかりの色かとか、私も武器だったらいっぱい持ってるんだから。つまり私と君が持ってる力を合わせれば何だって作れるし、怖いものもなしってことだよ。気はお子さんでくれたまえ。あくまで君は助手だからね、1号くん。
鍛錬にもならないな。もう終わり？確認、攻撃態勢に入り、煉獄将だぞ、楽勝。これくらい楽ならいいんだけど、まだ強くなれる。完璧に近い勝利だな。言えた！被害は最小限だ。問題ない。勉強勉強。国一番の都だというのに静かね。ランドックとは随分違う。王城に案内する。ブルネリ殿、宿も取らずに恐縮ですが、ご一緒いただけますか。では。
先生。戻ったのか。ご苦労。ランドック王国よりブルネリ殿をお連れしました。それと父さん、なんでこんなところにお前たちがいるんだ。スタールがエイタロンに襲われたんだ。一度は退けたけど、このままではきつい。国から援軍を派遣してほしくて陳情に来たんだ。そうか、事情は分かった。じゃあ。だが今は援軍は出せない。帰って戦いに備えろ。父さんに何の権限があって。父さんはやめろ。陳情に来たのなら立場は後人だろう。ブルネリ殿ですな。遠方からご足労いただき、心より感謝を申し上げる。現在我が国は西方の蛮族国家の侵攻を受けており、残念なことに戦況は芳しくありません。聞いているわ。レスリア全軍をもって反攻の予定が立っており、すぐにも出発となります。お越しいただいてすぐで恐縮ですが、ブルネリ殿には我々にご同道いただきたい。ええ、いいでしょう。ビクトル、悪いがお前には後方の安全確保を頼む。ひとまず部下に号令をかけ、出立の準備をしてくれ。了解。どうしよう。帰るしかない。スタールに戻るんだ。村へ帰るのか。ならばダカーフサンドを通れ。そちらの方が近道だ。ごめん。
じゃあ宿屋の前で集合にしよう。私ももっと呪印術勉強しようかな。どうした、やぶから棒に。もっと実用的な術ってあってもいいと思うんだ。例えば魚の骨取りの術とか、洗い髪即サラサラの術とか、お布団ふかふかの術とか。そうだね。急ごう。はい、次次。日々の鍛錬のおかげだな。って言ってたよね。こっちかな。多分そうだ。じゃあこっち行こう。
て。こんなものかな。やったね。手並み拝見だ。